新春の初めに大地を踏み固めて邪気を払う新春行事として、行われておりました。その起源は平安時代宮中において十日の節営が行われておりまして、この十日の節営ですが、平安時代の中頃には途絶えてしまいましたが、現在では男十日の名残が今も継承されており、この住吉大社のほかに名古屋の熱田神宮などに伝来しております。しゃべくり漫才を成立させたのが大正昭和期の漫才師煙突あちゃこであると言われておりまして、ちなみに横山煙突さんはこの住吉大社のすぐ近所に住んでいたということでございます。大阪の話芸として有名な漫才の起源にあたるこの十日神事の儀式の一端が、実はこの住吉大社の初詣の最中でなされていたという大変な驚きであり、また大変興味深いご縁であるかと思います。Good one.